まだだよ。最初の方は編集でカットしてください。ここ怖いですよ。これ。これで見てはい。はい、いいよ。はい。いいですか。はい。いくぞー。待って、元気ですか。元気ですか。25周年も笑顔でいくぞ。いくぞ。2、3、ダ主張は3日でいいけど。本物バージョンね。本物バージョン。いいね。イエイ。